はい、こんにちは、レトスノーです。今回なんですけども、憲兵率の制限の緩和について解説させていただきます。まあ、制限の緩和についてはこれからお伝えする内容だけではなくて、もう制限がなくなるという部分も含まれてくるんですけども、今回はその制限がなくなるっていうものはちょっと省いて、これは別途動画にしてお送りさせていただきますので、まあ、今回は緩くなると、まあ、具体的には憲兵率プラス10分の1、憲兵率プラス10分の2になるような制限の緩和について解説させていただきます。まず言葉のイメージなんですけども、この制限を緩和するって、まあ、どういったイメージなのかってとこですね。まず制限って何かっていうと、何々しないでくださいねっていったイメージです。今回の内容でいくと、まあ、憲兵率っていう制限があります。憲兵率の制限っていうのは、例えばここの100平米の土地がありました。で、この100平米の土地については低層住居専用地域で憲兵率が10分の5って指定されていました。そうすると100平米のうち建築面積、建物を建てることができるのはこの半分だけなんですね。で、その他の部分っていうのは建物建てちゃダメだよっていうことなんですよ。まあもちろんね、こっちか半分ここにこう建てるってことはなくて、まあ真ん中ぐらいにこう建てるんですけども、まあ全体100平米のうちの50平米分しか建物を建てちゃダメだよっていうふうに制限がかかってるんですね。先ほども言った通り、何々しちゃダメですよ。今回で言ったら50平米よりも大きな建物は建てちゃダメですよというような制限がかかってるんですね。これを緩くする。制限を緩くする、緩和するっていうのは、まあ、緩いっていう漢字書く通り、緩くする。つまり、50平米までしか建てちゃダメだけども、これを制限緩くして、60平米まで建物建てていいですよ、っていうふうにするっていう話なんですね。これが、憲兵率の制限の緩和の意味です。で、そもそもなんでこういった憲兵率の制限があるのか、なんですけれども、例えば、低層住居専用地域をイメージしてください。これはどういった地域かっていうと、だいたい2階建ての戸建てがもう立ち並んでいる住宅街と仮定してください。そういったところ、隣の家が敷地面積いっぱいに建物を建てていたとすると、もう隣の家がすごく近くなっちゃって、なんか住環境悪いですよね。日当たりも悪くなったり、風通しも悪くなったり、そのように住環境がやっぱ悪くなるわけですよ。だから低層住居専用地域では、例えば100平米あったら10分の5、つまり半分ですね。50平米までにしてくださいっていうふうな制限がかけられているわけです。で、例えば低層住居専用地域ですと、10分の3、10分の4、10分の5、10分の6、これの中から都市計画で定めるんですね。これどういうことかというと、例えば、ここ低層住居専用地域の土地がありました。で、また別のところでも低層住居専用地域の土地がありました。で、こっちの低層住居専用地域は、憲兵率が10分の3です。で、一方でこっちの低層住居専用地域については、10分の5です。みたいな感じで違う場合もあるんですね。で、これはそれぞれの地域の特性に応じて、都市計画で定めるんですよ。で、都市計画っていうのは、まあ、都道府県だったり、市町村が定めるものですね。つまり、こういった数字っていうのは、憲兵率最大どれだけの建物を建てていいのかっていう制限っていうのは、まあ、マックスですね。マックスの数字っていうのは、都道府県とか市町村が都市計画の中で、まあ、ここについては10分の3にしましょう。ここについては10分の4にしましょう。みたいな感じで定めていくっていう話なんです。で、その定められた数字、憲兵率の制限があります。つまり、最大値ですね。があって、それについて、一定の場合、ある条件を満たすと緩和されますよっていうのが今回の話なんですね。例えば、特定行政庁が指定する過渡地の場合、もうこの過渡地っていうのは、まあ、例えば、土地があって、この周りを道路で囲まれているっていう、まあ、こういった感じですね。まあ、ここに土地があって、こっちにも土地がある、土地がある。で、こう、三面道路の土地とか、例えばですよ。まあ、あまりないですけども、まあ、そういった土地とか。もうそういった土地っていうのは周りが道路で囲まれているわけだから、ここに比較的大きな建物を建てたとしても、道路、周り道路なんで、その他の土地に対して日当たりが悪くなったりとか風通しが悪くなるってあんまないんですよね。だから、まあ、そういったところについては特定行政庁が指定するんです。ここについては、まあ憲兵率をプラス10分の1していいでしょうっていうふうに定めることができるんですね。指定することができるんです。
で、まあ、特定行政庁って誰かって言ったら、まあ、知事とか市町村長って考えていただければ大丈夫です。まあ、知事とか市町村長が、まあ、ここについては憲兵率緩和していいでしょうっていうふうに指定することができます。そうするとどうなるかっていうと、そもそも都市計画で定められていた憲兵率の制限、マックスですね。そこからプラス10分の1した数字がここの土地の憲兵率のマックス、制限になるんだっていう話なんですね。例えばここの土地が10分の5っていうふうに都市計画で指定されていたとします。で、さらに特定行政庁が指定する過渡地にも属している場合は、ここっていうのは10分の5にプラス10分の1を足して10分の6になるわけです。だからもともとは100平米の土地について50平米分の建築面積しか使用することができないんですけれども、この ① の特定行政庁が指定する過渡地になった場合は、建築面積が60平米の建物を建てることができるんだっていう話なんですね。制限が緩和されましたよね。もともと50平米しか建物建てることができなかったけれども、それがちょっと広がって60平米分まで建物建てることができるようになったという話です。これが ① の内容ですね。で、2の内容、これは準防火地域内の土地で、かつ耐火建築物等、もしくは準耐火建築物等の建物を建てる場合、この場合もプラス10分の1になりますよっていう話です。で、後で話す防火地域とも関連するんですけども、まあ、防火地域、準防火地域っていうのは、一つの建物が火事になった場合に、他の建物、まあ、隣の建物とかですね、近くの建物に燃え広がる、炎症する可能性が高い地域について、準防火地域とか、防火地域を指定するんですね。例えば、駅前の商店街だったりとか、まあ、そういったところは、準防火地域だったり、防火地域が指定されていたりします。で、この違いは何かっていうと、防火地域の方がより炎症を起こす可能性が高い地域です。つまり、燃え広がりやすい地域ですね。で、一方、準防火地域は、まあ、燃え広がりやすい可能性はあるけども、まあ、防火地域ほどではないっていうイメージで大丈夫です。で、耐火建築物っていうのは、ちょっとこれ省略してるんですけども、耐火建築物です。耐火建築物っていうのは、燃えにくい建物です。燃えにくい建物です。一方、準耐火建築物っていうのは、まあ、やや燃えにくい建物っていったイメージで大丈夫です。だから、耐火建築物と準耐火建築物を比べたら、耐火建築物の方が燃えにくいですよ。まあ、イメージとしては、鉄筋コンクリート作りとかっていうイメージですね。まあ、そんな感じで大丈夫です。で、ここに、棟って書いてあるんですね、棟。これっていうのは、耐火建築物だけじゃなくて、耐火建築物と同等以上の炎症防止能力を持つ建物、これも含むって話なんです。つまり、耐火建築物ではないけれども、それと同じぐらい燃えにくい建物も含まれますよってことです。こっちもそうです。こっちも、準耐火建築物だけじゃなくて、準耐火建築物と同じぐらいの燃えにくい性能を持った建物も含んでくるよっていう話なんですね。で、ちょっとこれをまとめると、準防火地域に指定されています。そうすると、まあ、これやや燃え広がりやすい土地なんですよね。ここが火事になったら、他の土地にも燃え広がりやすい可能性があるような土地なんですよ。でも、ここに建てる建物が、耐火建築物とか、準耐火建築物みたいな燃えにくい建物だった場合は、まあ、別に多少大きな建物を建てたとしてもいいでしょっていう話なんです。だから、憲兵率をちょっと緩和してるんですね。例えば、低層住居専用地域で、まあ、10分の5、まあ、先ほどと同じ具体例なんですけども低層住居専用地域でした。で、かつここが準防火地域に指定されていた。で、ここにじゃあこれから建てようとしている建物が耐火建築物なのであれば、これは多少大きな建物建てていいですよ。つまり10分の5じゃなくて10分の6プラス10分の1した10分の6の建物、建築面積が60平米ですね、の建物を建てていいですよっていう話です。で、3番も考え方は同じなんですけども、3番については防火地域なんで、準防火地域よりもより燃えやすい地域なんですよ。燃えやすい地域っていうのは他の建物に燃え広がりやすい地域なんですね。ある建物、ここの建物が火事になったってなった時に他の建物にも燃え広がりやすい、この準防火地域よりも燃え広がりやすいような地域なんです。だからこの場合っていうのは
純耐火建築物ではちょっと性能不足だよねと。ここはもう耐火建築物もしくは耐火建築物と同等の炎症防止能力、炎症防止性能を持った建物じゃないとプラス10分の1にはなりませんよっていう話なんですね。まあ先ほども言った炎症防止性能っていうのは燃え広がりにくい建物ってことです。まあいわゆる燃えにくい建物って考えてもらって大丈夫です。なんで防火地域については耐火建築物もしくは耐火建築物と同じぐらいの性能を持った燃えにくい建物じゃないと建蔽率の緩和はありませんよって話なんですね。耐火建築物等であればこれは制限はちょっと緩和されますよ、プラス10分の1になりますよっていう話です。でもう一つ緩和のルールがあって、それはこれをミックスしたものなんですね。1番と2番をミックスした場合、つまり土地がありますよで、この周り道路ですよで、特定行政庁が指定する角地ですよ、かつここが準防火地域に指定されています、でここに建てようとしている建物が耐火建築物等もしくは準耐火建築物等だった場合は、こっちにもこっちにも該当するじゃないですか。つまり制限はこれとこれ足した10分の2になるわけです。だからこれ都市計画でこの土地が10分の5っていうふうに建蔽率が指定されているのであれば、その10分の5はプラス10分の2をして10分の7になるんですね。つまり100平米だったらここは建築面積50平米じゃなくて建築面積70平米、より大きな建物を建てることができるんだよっていう話ですね。これが1番と2番を、まあ、足した時、どちらも満たす場合ですねの話です。でもう一つが1番と3番、これを同時に満たす場合です。特定行政庁が指定する角地であって、かつ防火地域にも指定されていました。でここに建てようとする建物が耐火建築物等であるのであれば、1番と3番同時に満たすので、この場合もプラス10分の2になりますよ、制限が緩和されますよって話ですね。でこれちなみに2番と3番これ同時に満たすことはありませんので、それはなぜかというと、ある土地について準防火地域と防火地域が同時に指定するってことはないんですよ。ないから2番と3番はないって話なんですね。まあ、そんな問題は出ないので、まあ、覚えなくてもいいんですけども、まあ、とりあえずイメージとしてそれはありえないよなって分かっていただければ大丈夫です。で今回お話したのは建蔽率の制限の緩和の内容です。これは試験でよく問われる部分なんで、ぜひですね復習していただければと思います。宅建の勉強していて難しいな、何言ってるのか分かんないな、面白くないな、もしそう思われているのであれば、ぜひ弊社ルトスの個別指導ご検討ください。宅建の内容自体はそれほど難しくありません。お持ちの教材が難しく書かれているから難しく感じちゃうんですね。弊社ルトスの教材はできるだけ具体例を入れたり、イメージを入れたり、また言葉を噛み砕いたりして解説させていただいております。なのであなたにも理解をしていただけます。もし勉強していて実力が上がっている実感がない、また本試験で思った点数が取れない、そう思っている方はぜひ個別指導ご検討ください。個別指導ではやったらやった分だけ実力を上げていただくことが可能です。もしあなたが次の試験で絶対合格したいというのであれば、ぜひ個別指導ご検討ください。個別指導についてはこの動画の下の概要欄に URL 貼っておきますので、ぜひご確認いただければと思います。あなたの受講をお待ちしております。宅建合格目指して一緒に頑張っていきましょう。